の部屋にいる悪魔とアキ君は契約してもらいます。いるのは未来の悪魔。公安でこいつと契約している人は2人。1人は寿命半分、もう1人は両目と味覚、嗅覚を差し出しています。気に入られれば安く済みますよ。じゃあどうぞ。未来最高、未来最高。